チョキレツバサチャンネルの新田翼です。よろしくお願いします。まあ暇な時ってやっぱりさ、はい、見てしまうのは何ですか。はあ、ツイッター、今は X、うん、はい、なんか面白いツイートがあったんですよ。そんなのが、あ、うん、なんか手が綺麗って言われるんだけど、はい、それがどうしたぐらいのね。それがどうした、うん、そんな感じのやつなんですよ。まあ、ざっくりとしか僕は見てないからね、うん、うん、それが何だと思う。別にそんなことどうでもよくないっていうか、何の役にも立たないと言って手を出してる。あ、はあ、自分の手出しながら定型ってよく言われるんだけど、うん、だからそれがどうしたん、はあはあ、別に何の得にもなんないし、何の銭にもなんないしか分かんないけどね。まあそこの辺は分からんけど、うん、まあこれ例えば、まあ、おかしいよね。でももしこれさ、うん、翼くんはね、うん、僕はイケメンって言われるんですけど、それがどうした写真どんな顔して出すの。あの、だからこんなんですか、うん、作って、これどう。いや俺は痛すぎて。痛いですね。仮に本当のイケメンがやってもですよ。いや俺は、まあ、だからそういうなんかブランディングしてるなんか、うん、ノンスタ井上さんとかやると、うん、あ、おもろいってなるんだけど、ネタだけどね。そう、なんかまあってなるよね。ありますけど、っていうか結局お前それを出したいだけだろと、うん、まあそこが真のとこじゃないっていう、そういうことなのよね、おそらく。で別になんかそんなに僕は、ほらゆかまるさんとかたまにネイルモデルとかやるじゃないですか、はい、あ、はいはいはい、基準で見ると別にそんな綺麗ってなるんですよね。そう、そんな感じなんだ。あ、なんかちょっとレベルが違うかなというか、はあはあ、だって林真町ですげえすげえ言われてもそんなすごくないでしょ。まあじゃあ東京と比べるならばね、それはまだ違います。本当にそうですよ。林真町一のイケメンと東京一のイケメン、どっちが上だと思う。いやそれはもう東京よ、うん、まだ野球と一緒だよね。そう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 、どんだけ母校が多いかって話だから、ね、はいはい、はい、ね、そういうことなの。じゃあ岡山代表、岐阜は県岐阜しか出てこないのよ。まあでも本当ね、これはもう仕方がない、ね、そうだから、はい、だからなんかやだな、これ遠回しに出したい人って友ちゃんね。だってなんかさ、音を出してほしいっていう需要がなんかリクエストがあったから、うん、そんなんでもあったよね。なんかね、なんかまあ聞いたかったな、なんで遠回しに行くのかな。まあそれはもう自分で見てみて聞いてすごいでしょっていうと、うん、でなんかいろいろ思い出したのは、僕ね、死んだヒーヒーばあちゃんがよく言ってたの。ヒーヒーばあちゃん、はい、うん、おなごのバイオリニストはいかんって。おなごのバイオリニストはいかん、なんかすかんって。すごい広いけどそれ大丈夫かい。おー、言ってたんだよ。おーおー、大変だ。おなごの、おなごしかいないけど、シンクロナイズドスイミングもいいや。あ、なんとなくわかるでしょ、意味が、ね、いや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 、それわかるって言っちゃうと僕はいろいろ巻きついくらうからダメだよ、それは。ガチでバイオリン弾く振りってどんな感じになる。ガチで弾くって、こういう、うん、そうなんですよね。で、シンクロナイズドスイミングって鼻に何してるの。あの、シャイやって、こうなっちゃう。なんか嫌なんだろうね、やっぱね。その、そういうとこ。でもしょうがない、ヒヒばあちゃんが言ってたのよ。ヒヒばあちゃんの価値観だったからね。見たことないヒヒばあちゃんが言ってたのよ。あ、そうなんだ、うん、代々聞かされてたそうやって。そうそうそう、とんでもない家だな、うん、ああ、まあでも、わかんない、誰だかは知らないけど、そんなツイートを見たの、はい、あ、そうなんだ。で、イケメンに例えるとよくわかる、超おかしなこと言ってんなっていうのは。まあ、うん、イケメンだろうが美女だろうが、それは、うん、まあ、スカ文章だけでいいの、ここは、うん、そうですね、画像なければいらないの、画像は。なんか、イケメンって言われて別にそれが何なんだよとかだったら、なんかちょっと本当にそうなのかな、かっこいいかなと思ったんだろうね、こういうか。見せたいなら見て見てでいいの。まあそれができない人はいっぱいいますから、本当にね。ね、本当に。林真町でやってるかな、と。いや、林真町じゃねえから、それはそれ。あ、そうなの。ああ、僕も舐めるな。田舎もかと思ったよ。林真町はむしろやるから。見て見て、つって。それがお母さんだからね。まあ、そんなことはどうでもいい。何の話をずっと付き合わせてるんですか。まあ、本題いきますよ。はい、何ですか。あいつがさ、うん、スパコジニキと、初代スパコジニキ、翼くん2代目効果が持ってる、初代スパコジニキの七十が、とんでもねえ動画を出してるんですよと。とんでもねえ、あっちこっちから僕に DM が飛んでくるし、翼くんの方にも来たってね。まあなんか来ましたよ、匿名。まあまず DM から行きましょうか。DM、いするんですね。じゃあ、だって出していいですよって言ったの。まあその、そうだけどいいぶっちゃけ。わかりました、はい。うん、まあアカウント名は書かれてる。それはさすがに、はい。はい。読んでください。はい。あ、ちょっと待ってくださいね。よいしょ。よいしょ。失礼失礼。はい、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 と。まあ、まず、1個目ね。うん、これ、この、ここから読んでいいんですか。ああ、もう、いいんじゃないかな。いや、だってほら、なんだろう、イニシャルだから。まあ、いいんですよ。イニシャルだもん、そこ。わかりました。抜け FD です。FD? はい。FD ってなんだろう、まあ、フォーミュラードリフトとかそんなとかあるかもしれないし、ね、これフォーミュラードリフトってあるからね。あ、そうなの。あるわ、多分そこじゃない。まあなんかそういうことかもしれないですね、うん、レーシングかもしれない、ね、この人本当に抜けなんだ、抜けフォーミュラードリフトから抜けたんだ、抜けたらしいです、うん、はい、何が言うか知りませんが、でこの人本当に自分の立場を理解していないんですよね、てんてんてん、当時のギルメンもみんな同じようなこと言ってました、わらみたいなことが、うん、出るよねやっぱね、まあ、来てる、こういう時はわら出ちゃうよね。まあもうどのわらかちょっと僕にはねわからないですが、まだ来てなって、はい、
まあ来てるんですけど。来るのよ、本当に。すごい需要多いんだから。こっちか。これ、あ、これ、これ違うわ。この人ね、どの人だ？これかな？あ、はい。やりますよね。ニコニコニコって。やりますよっていうのはこれ我々に対して言ってんだよね。っていうことだと、ね、そういうことだと思います。動画おそらくやるよね。って、うん、あの件みたいなことで、うん、あのいつ自主的に抜けるのかみんな言ってるんですよね。汗みたいな。自主的に抜けるのか。うん。元ギルメンですねこれね。まあちょっとね。そう。とうとう来たな。匿名なので何とも言えないところあるんですが、うん、でダンマンさんとの貢献度争いの時も、あららら、あらら。めっちゃお荷物だったんですよ草。草出ちゃうよね。出てるわらも出るし草も出るよ、はい、というような、まあ、半ば呆れてるってことなの要は、ね、まあ文章からだとそう捉えれるかなっていうのがちょっとあるんですが、20人もいたら半はいっぱいいるの、半はいるのよやっぱりね、はい、うん、というのがアンチはいるのやっぱり、ちょっとまあお問い合わせいただきまして、うん、はい、でね、僕の方にもね、はい、なんかいろいろと飛んでくるんですよ、はい、で、まあこの動画を見ましたと、うん、その中にもね、冷静に何か話してる風に装ってるけどもわがままだよね。わがまま、ね、はい、うん、で新規が増えないと、まあ、要するに自分の動画が回らない、うん、まあ、そういうことですよね、うん、まあ、それはまあそうじゃないですか、うん、はい、そうだからみんな課金しないでおこうぜって言ってるんだから、うん、もうなんつうのかな、パクトを伸ばす気なんかないよね、うん、まあ滅ぼそうとしてる、まあちょっとこんな感じの、はい、本当にこういうのが先に飛んできちゃってるもんだから、うん、ね、慌てて見てみたの。あ、相談が来てからの、ね、そう、はいはいはい、なんだなんだ、あいつまたなんか言ってんのかな、調子こいて、はい、調子こきまろまろで、調子くりゅうに、ん、はい、てめえが言うなと、てめえが言うな思ったね。なるほどね、本当に、はいはい、ここが数えてから口を酸っぱくして言ってるわ、まあ、これは本当にてめえが言うなとこれね、うん、なんつうのかな、これが足りねえ、あれが足りねえ、あれができねえ、これができねえ、ガチャが引けねえとか言っていいのはさ、まあ、ユンさんだとかさ、うん、まあまあね、うん、マシェリンだとかさ、はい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 、まあ、あとなんかドラタク食堂とか、うん、あの辺もね、こんななのよ、はいはい、まあまあでもそこそこ課金してる方たちですよね、てめえが言うな、まあ、代表しておりますか、僕らよく本当例えるのは、うん、試食コーナーですね、そうですね、はい、美課金まではもう4周年美課金なんて試食コーナーよみんな、うん、おそこそこついてるやつらよ、あーなるほど、もう4周年美課金や、ね、60、70課金してても4年でしょ、うん、4年で6、70って、うん、我々で言うと、1ヶ月、2ヶ月いっちゃう。ああ、その6、7の金額をね。1ヶ月、2ヶ月。はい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 。それを4年も遊んだんでしょ。まあね、うん。うん。まあ例えばですけど、はい、お試しコースで来た70さんですか、はいはい、あ、そうです。はははお試しコースだと、これとこれとこれとこれができるんですよ。うんうんうん、あれはできないですか、はいはい、あれはプレミアム会員の方じゃない、うんうん、いやあれもやらせてくださいよ、いやそれにはプレミアム会員じゃないと、え、なんでできないですかあそこにねって言ってんのと同じよ、金払えばできることをもう一生にこの金額でやらせろと、そういうこと、ああ、ね、また牛丼屋に来ます、お牛丼屋で牛丼、ね、いつものお金を払おうとすると、あれ、うん、20円値上げされてる、おう、え、マジでねえ、え、なんで20円値上げすんのこういう感じ、ああもう本当いつも通りのじゃなくなった瞬間にと、おうおう、まあ、大変ですこれ、例えて言うならなんですかね、ああいう買い出てくるね、まあ、吉野家とかチェーン系の牛丼屋さんとかさ、ファミレスとかデニーズとかジョナサンとかありますよね、いっぱいあるよ、うん、こんなの食べログで書いちゃってるようなやつ、食べログをなんかいろいろ言ってるやつか、うあチェーン系を食べログで書いちゃう、いたっすね、あーでしたこうでした、同じだ一緒一緒変わるわけねえだろ、そう何々店とかいちいち書いてどうどこの店のつって、うん、こういう感じだよね、嫌だねね、で何ですか、なんか僕動画見ました、はい、今回すごいガチャ来てんのよ、うん、初の、うん、あ、これ初かな、これが目玉かぐらい新ガチャ来ちゃって、新ガチャ、これが目玉、なんと自分で2つもピックアップをして、えい、ね、そのピックアップをのガチャを60連も回せる、うん、はい、そして2つ3つ確定枠があり、うん、最後は必ずそれがピックアップになり、そうどちらかがっていう、あとはまあ例のあの 50% S、 ああそうですね、はい、はい、こんなの来ました、来てた、僕はもう早々にやった、やってましたね、なぜか、はい、美味しいから、あすごい安いからですこれすごかったね、はい、はい、18,000 です60連、そうですね、これで、うん、必ずピックアップ欲しいものが、まあ、2体ピックアップしたら、うん、絶対当たるんでしょっていうことですよ、はい、安い安い
ヤシーのよ、これ。ヤシー。はいはいはい。ね。そして僕さっきやりました。やってたやってた。狼引きした。狼引きをしとった。ほんまに。ね。僕はランディオール大帝を、はい、あの、無凸で放置してたんです。はい。4凸まで行きましたね。すっごいよこれ、4凸まで行って、なんならもう1体を銀ギーラをピックアップした。最後銀ギーラでいいよって言ったら銀ギーラ出ました。来たのよあれね。結局外したのは1つ 50% の部分だけ。そうですね、で、あと3枚引きとかしてたもんね。出てた出てた。なんか自力もあって、ゲマとかでしたよね。ゲマ出てたよ、あとロトチとかも、ね、出てたけど狼引きした。まああれは本当にで、これはいいと僕、これは継続してほしいと思った。このピックアップ方式だって本当に動画外なのにすげえ楽しそうにやってましたからね。これもちろん翼くんもやるよね。これはね、ちょっとさすがにやろうかなと。18、はい、で絶対にどちらかは必ずゲット、もらえるから、よっしーの。まあね、天井だと思ったらっていう気もするし、それをこのクソが、クソや、なんつった。いや、高え、ね、絶対にやらんつって言ってた、基準が違えんだよ、うん、こいつ何引きこもりなんかな。いや、知らないんだけど、世間を知らないのかなこれ。わからねえけど。だって翼くんさ、はい、どう思うこれ。いや、本当にちょっと翼くんだって、まあクソビカとついてるぐらいのビカでしょ、はい、ビカです。どう思うこれは。いやでも本当にまあシンプルに、まあ確かに2体のうちはどっちか、でもどっちも欲しいの選べるでしょ、で1万9000円、1万8000円か、ってことは天井分の3万5000円よりも明らかに安いし、S 角が2だか3だかって、あと 50% でしょ、なんか本当にだって天井が150連なんですよ、そうですよね。それよりも早くゲットできるんだよ、安いからないよね思ってるんですけど、ね、でなおかつその周りも S いっぱい出てくる。そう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 。だからあのちょっと前にやってたスライダークと、何、スライダーガールか、とかのが、まあ、ガッチャンコしたみたいなもんでしょ、ね、本当に1体しか引けなくても、はい、安いのよ。まあまあ天井分だからな。60で取れちゃうのよ、はい、これは安い。そうですね、60だからね。毎回採用してほしいぐらい。まあまあ本当ね、本当にこんなの過去ガチャでいいから、あの毎回よくやるでしょ、あの月初復活復刻みたいな、あれあれあれで毎回これやってほしいよ。はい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 。まあ、そしたら60回るよ、バンバン60回るよ、やる人は増えるんじゃない。まあ自分のね、新規だってここバンバン回していくよね。うん、うん、まあピックアップを取り替えられないというのはあったけどもさ、あ、まあ1回やるね、万が一これも1回1回交換、例えば4凸をさ、設定しちゃうとさ、う、ね、はいはい、だから僕あのそういうのを設定しなかったのね。そう、低凸のやつをね。そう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 、これは本当に高凸ってえらいことになってるわけだから。すごいガチャなのこれ。いやでも本当に誰もが喜んだガチャなの、うん、何そのやってられん、わかんない、何抜かしてるこいつ。だからでも本当だから何基準で言ってるのかちょっとわかんない。で課金しませんとかな。あ、らしいですね。してねえだろうと。あ、それはそう言ってた。これにはもうごちゃんもざわついてました。あ、ごちゃん。これごちゃん、いつもね、最近は言ってました。はい、黒板消しと、はい、なるなるしかディスられてねえのよ。あ、そう。今回はこいつの名前バンバン出てきてましたか。あ、これ乗っけときましょう。あ、乗るですね。なんならつばおじの出番だ出てます。ここからのリクエストにも答えてますよ。好きだね、ごちゃんね。冗談じゃねえと。みんな思ってるわけですよ。まあ、なるほどね。で、僕思ったんだけど、なんならもうさ、すでにクソビカの翼くんさ、トータル課金額逆転してんじゃねえか。あ、どうなんだろう。あるよ、可能性。まあ、数えてないけど、まあでも最近結構ね、ね、吹いてる。はい。で、なんかそんなことをさ、ね、美課金や無課金がさ、運営を聞けとか、翼くん出せる。いや、僕はちょっと。翼バージョンで。翼くん単独動画で運営を聞け動画出せる。ネタだったらね、そう聞いといてって振りだけ、もうちょっと。あれ、ガチですよ、マジで。僕は言いとうって言いとうって。ね、まあ、はい、コメントもちょっと。うん、ディスも多かったね。まあまあまあね。ちょっと見させてもらったけどさ、はい。そうですね。はい。うん。おめでとうございます。何なんだろう、こいつは。まあだからもう、あえてやってんじゃない、もうここまで。いや違う。これはガチな。もうね、究極のドケチになると、こうなるんだろうね。見えないんですよ、周りのことは全然。もう全部自分が高いと思ったら高い。まあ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 ね。ね、よくありますよ、マックのスレッドとか見てると、はい、ポテト10円高くなっただけでもう買えねえ言ってるやつ。まあまあいますね。同じなんですよ、このジャンルと。まあ、その自分の世界で言うと確かにってことだ。そう。だけど、これを配信しちゃってるんですね。うん。どう思いますこれ。まあねえ。だから、ギルメンに言われちゃうの。いつ自主的に出てくれんだろうな。まあまあまあ。マジでこのギルメンの名前出してあげたいけど。これもう、最悪いいですよと思ってると思います。やると思ってるよ。ここまで来たらってあるけど。多分そうなったら自分がもう最悪、もう抜けてもいいやぐらいと思ってるでしょうね。だから覚悟あるかもしれないけど。いやでもいい根性して、僕は大好きです、こういう人は、本当に。いやまあまあ、でも、まあ、だからあえて出さない、ね。その覚悟もあってのこれですよ。まあね。そんぐらい。なんかイラッとしたんだろうね、きっとね。腹に据えてるものが。お荷物言ってんだから。そりゃそうですよ。いつも一番下にいるんだから。まあね、これ何をしてるかというと、月初のこじこじをしてんのね。うん、月初の貢献こじこじをしてるんですよ。まあ、いれば、
なかなかね、美味しいものが使うからね。そういうこと、はい、いやきついわ。ちょっとね。これはきついわ。なかなかで、まあもちろんね、それに対して、はい、その通りです、うん。言いたいこと言ってくれました。うん、こいつらはもう、度外視だから、はっきり言って。度外視。運営から、運営聞かねえよ、そもそも。何を聞くの、お前のこと。ええって言ってますから、ほら、あなた方の。いや、お前金使ってないよね。何物申してんの、こいつって。まあね、こいつ銭使ってないのに、おそらくスイッチ入りますよ、もうこれガチャスイッチ。そのくらい、何こいつ血迷ってんのと。まあまあね、そういうことあるかもしれないね。はい。ね、だから僕なんか髪引きできちゃってるかもしれない。あるかもしれない、それは。どうせやるんでしょ、うん、やるよね、こいつのことね。これ、促された可能性がある、ね。もう僕今、餌をゲットしちゃったからね。俺、あの、報酬だったんだ。ランビオール3体もゲットしちゃったからね。やばいじゃん、案件じゃん、これ。ねえ、もう、余裕だよね、これ。そうか、そうか。まあね。いや、でもそういうことじゃないかと。まあでも、ね、うん、引退する。なんかもうやめやってられる。ああ、言ってんな。ね、引退しましょう、みたいなね。あんたさ、この間も課金しないって言ったよね、みたいなね。まあ、司令課金。それを課金と言いません。まあその派もいた、ね、確かに、ね、あの手形課金だけしてて翼くん、うん、はい、俺課金者だからさって言えます？僕は言わないよ。言わないよね。僕は言わない。あれは別になんか、はい、ねえ、月謝みたいなもんじゃない、うん、別に。まあそれは、ね、僕も今手形課金はしてない。あ、手形というかあのメタルカードチケットとか、ね、まあ、手形課金もそうですよ。あれは僕は当たり前のようにやってるけど、うん、これを銭取られてるという感覚じゃないもん。まあ快適さだから。そうですね、ね、うん、いい炊飯器買ったようなもんでしょ。まあまあちょっとね、遊ぶためにこれはいいよねみたいなもんだから。そう、美味しくするためになんかああいう家電をさ、高い、うん、高いもの買うのと同じだよね。別にそんな銭使ったとか思わないよね。まあワンコインぐらいですからね。はい、何言ってんの。まあいろんなね、価値観がね。いやだから怖いなと。病気お病気なんじゃないのこの人は。あ、なるほど。なんか本当に新しい展開。翼くんもバカで有名だけどさ、はい、そんな翼くんから見てもちょっとなんかって思うでしょ。まあまあなんだかなっていうのはありますけどね、正直ね。もう申せます今翼くんが。本当にそれはまたちょっと違うかなっていう感じだね。ね、だからなんかなんだろう、もう本当にモヤモヤしちゃう、うん、僕本当にこういうやつってあの周りにいないからさ、うん、いないし、こんな人いたら相手にしないじゃん、普通。まあそれはね、ちょっと違うかもしれない。お深いやってもクソつまんないぜ。来るんですかね。マジで1円単位まで割り勘しようとするぜ。めんどくさいな。まあ間違いだよねそれね。まああるかもしれない、ね、安い店行こうとするぜ。なんかあ、これあのみんなで、あ、ここいいね、行きたかったんですって。いやでもさ、もうちょっとこっちにあのいいお店あるよってすげえ安い店紹介しちゃうぜこいつ。私も頼もうとしてもなんか、いやそれ頼んだらさってなるかもしれないね。そう嫌だな。いやだったら、まあまあ、出たことないだろうな、外な。わかんないね。いや、ほんとそう思っちゃう。この感覚がわからない。まあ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 ね。理解できないのよ。まあ一緒に遊ぶか遊ばないかっていう基準で言うとね。絶対面白くないよね。もうだから、ドケチなんだなっつのだけはもう滲み出ちゃってるよね。まあ、本音で全部言ってるんであればまあ。ね、かつて、70でブチ切れました。その時も言いましたよね。うん、はいはい。いや、切れるような。いや、爆死もしてないよね、それ。うん。基準が違いすぎちゃう、まあね、それを世間で公表しちゃってる。まあそういうことですよ。それもさ、本当にあの貧富の差が激しいんだ、僕は何度も言いました。まあ言い方あれだけどな、この諸者下界は。まあまあでもあるよねっていう、ね、そういう部分もあるかもしれないね。無課金、微課金、ね、重課金、うん、差が出て当たり前のことをやってるわけですよ、うん、まあそれはそうよ。だったら普通のゲームやりゃいいじゃんと思う。まあ確かに買い切りの方がね、なんで諸者下にいて、はい、金を使わずに、うん、ね、全てを楽しもうとしちゃってんのかな。これはちょっと物を妄想としちゃってんのかな。まあある意味だから社長ごっこに近いのかもしれないですね。ね、別の意味でね、本当に。いや、わかんないけど。わかんないよ。だってそういう答えしか出てこないの。まあまあなんかディスとかじゃなくて、もうなんかさ、あぜんとしちゃうよね。こいつよくここまで生きてきたなって思う。本当に翼くんにも思うけどさ、うん、こいつにも思うよね。それと同じようなことよね。ね、僕は何も言えないの。そのシャツにいっぱいさ、そうなのよ、ラージル、ラージル飛ばしちゃってる翼くんでもさ、本当に見えたくなかった、言われてほしくなかったよ、ね、今目についちゃった。だからちょっとずっと腕組んでたの僕ね。ラージル飛ばしまくって、美味しい美味しいすすっちゃって美味しかったのね。ネギいっぱい乗っててね、はい。いやー無理だわ。まあまあね、はい、絶対左腕の酢ラーメン食うんだろうね。間違いなくね、うん、うん、かもしれない。本当にプライドもないもんで、だってプライド、でも本人はプライドあると思ってんだけどね、それプライドないよって。こういういるよね、こういうやつってね。まあまあまあこじこじしちゃってんじゃん、そもそもがさ。まあまあその観点でいくならばね。いやー驚いた。そっかそっか。だから今回はもう何がでかいってさ、うん、ギルメンから来ちゃってっから、まあ
まあまあ。ちゃんと言っていいですよ、最悪って言ってんだから。ね、最悪って。はい、抜けもいるしね、みたいな。だから名前出される覚悟でやってきてるわけ。それはまあ、もう、だから今月いっぱいで抜けようとしたのかな。かもしんない。ちょっとその辺の内情知らないけど。さすがにそこはさ、あれかと思ってさ。はいはいはい。うん。いや、いいよ、それでもし首になったらこっちへ引き入れようか。ああ、まあね、どこでもありますから。そういうこと。てれー、この人でしたみたいな感じですよね。もう抜けて入ってたらそうだ。そうご安心ください。はい。っていうことでね。うん、いやだから本当にびっくりしちゃった。うん。だからもう、お前が言うなって、もうこれしかないんですよ。これにはね、いろんな意見が。美加金が何を申しちゃってんのか。うん、ね。そして、インパチ確定ガチャは、やしいと。まあ、優勝ならばねっていう話はあるんだけどね。本当にいつもワンコインで生活してんだろうね。いやまあ分からんね。ランチやワンコイン、ランチやワンコインと思ってんだろうね。まあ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 可能性はねありますから、それは。本当にそう思う。だからもう本当に、はい、麺の量どうしますか。特盛り、あ特盛り100円になる、あじゃあ大盛りでって、こういう人だろうしょ。まあ逆に普通盛り食べると無料って言った瞬間に大盛りするみたいな。そうそうそう。いやもう。いやー恥。やだわ。まあまあいろいろ言いますよねこれね本当に。恥。本当に恥。続いちゃうぞこれ。止まんねえよ。どんどん終わんねえぜこれ。ということで。ああここでしたか。はい。この後ね、はい、どういうふうに、ね。まあわかりませんけど。もう引退するんだよ。まあまあ別にね、もうやめやめ、ね、誰も惜しまねえから。あそうですか。うん、だって貢献してねえんだからそもそも何にも、まあ、ギルドにもエイミングにも貢献してねえんだよてめえは。どこにいるんだそんな人は、うん、本当にっていう動画でしたか。そういうことです。大丈夫ですか、うん、はい、どうもありがとうございました。翼チャンネル、チャンネル登録してくれよな、な、チャンネル登録してくれよな、な。